小農軍はアメリカ合衆国ウィスコンシン州の北東部に位置する軍である。2010年国勢調査での人口は4万1949人であり、2000年の4万664人から3.2%増加した。軍庁所在地は小農市であり、同軍で人口最大の都市でもある。 小農軍の名前は、お自分英語の南野を意味する言葉から派生している。別の説として、この地域に住んだメノミニー族州長沢野によるという説もある。軍民の多くは湖、郡、市が沢野州集長にちなんで名付けられたと考えている。1958年に修道22号線沿いに建てられた歴史名番は小農湖が、 チッペは属インディアンの南側境界として名付けられたと記している。小脳の綴りは、サワノオシャーワノオシャルノシャビン、サバンナ、サバンナなどが残されている。これらはフランス語、ドイツ語、英語に移された時の影響が残っており、V、W、B の音が類似し、不確かに記録されたものである。 アメリカ合衆国政府に認定されたストックブリッジ慢性コミュニティが軍内にある。住んでいるのは東部のハドソン川流域に住んでいたアルゴンキンゴ族のモヒカン族やレナペ族の子孫である。その居留地はバーテルミーやレッドスプリングスの町に及んでいる。19世紀半ばからヨーロッパ系アメリカ人、主にドイツ人、後にはポーランド人移民が入ってきた。 彼らは、軍内に農業を発展させた。その前には、フランス系カナダ人とイギリス人の毛皮交易業者が、軍内を広く旅し、地域住人だったチッペワ族などインディアンと交易を行っていた。アメリカ合衆国国勢調査局によれば、軍域全面積は909平方マイルであり、このうち陸地893平方マイル。 水域は17平方マイルで、水域率は1.85%である。人口ピラミッド以下は2000年の国勢調査による人口統計データである。ありがとうございます。